敵が入り込んでいるのですか？ええ、かなりの被害が出ているようです。今のは。ここは僕が。火が回ってる。お下がりください、ジョシュア様。いいえ、大丈夫。やれます。アンソニー。生き延びましょう。みんな笑っていたのに、こんなことって。ザンブレク公国軍。でもなぜあの国が。父上を探さないと。どれだけ入り込んでるんだ。ザンブレクは同盟国なのに、なぜ。フェニックスだな。タイラ。さあ、傷が深い。治療なら僕が。ジョシュア、そう。大丈夫。必ず助けます。お願いします。兄さん。ジョシュア、無事だったか。タイラ、その傷は。ジョシュア様のおかげでまだなんとか。殿下、将軍。ジョシュア様をよく守った。最高の働きだ、ウェイド。この恩は決して忘れん。ありがたきお言葉。ここにも火が。こっちだ、早く裏口へ。オミア・ラステラン・トゥ・イサゲリス。ロザリスに届けばよいが。この先の北門に馬を止めてあります。父上はジョシュアを連れて脱出を。そんな。兄さんも一緒に行こう。
だからさ、俺はお前を守るためにここで奴らを止める。生き残った者は北門に集う手はずです。お早く。俺は使命に従う。お前も使命に従え。分かった。父上を守るんだ。任せたぞ、ジョシュア。やられたのか。なんてことだ。隊長、殺せ。一気に片付ける。容易に。クライブ様は魔法兵を。こちらは私が引きつけます。クライブ様、ご無事ですか？大丈夫。それより父上とジョシュアが心配だ。先を急ごう。いけない、ウィルス。手合わせ願おう。ザンブレクの竜騎士。フェニックスの祝福を受けた者か。ここで死ぬがよい。食らうがいい。そこまかと。ひざまつけ。
大怪我？大丈夫だ。竜騎士を送り込んでくるとは。ザンブレクのやつらめ、戦を始めたいのか。いや、それにしては兵が少ない。ここを落とす気はないな。目的は何だ？もういいだろう。父上と合流する。クライブ様、お待ちを。出立前に配ったロザリアの飾り帯です。奴らが最初から紛れ込んでいたとしたら、まだ兵の中に。父上とジョシュアが危ない。急ぎましょう。馬を。耳鳴り。よかった、無事だったんだね。殿下、ご無事でしたか？ご苦労。ロザリスに戻り隊を編成する。お前たちは道中ジョシュアの護衛を頼む。ジョシュア、乗れ。父上。残念ながら殿下、それは叶いません。裏切ったか。下がれブレーム。逃げようジョシュア、逃げよう。殿下。ジョシュア様、もう逃げよう。お前も使命に従え。父上を守るんだ。守る。父上を。僕が守る。任せたぞジョシュア。まずいぞ。カモンヒャー。助けてくれ。フェニックス。フェニックスが。どうして。将軍ジョシュア様が。ジョシュアやめろ。正気を失ってる。くそ、何かあったんだジョシュア。クライブ様、お下がりください。クライブ。すまないアンブロシア。将軍アンブロシアを早く。ジョシュア苦しいのか。
な時に俺はあいつのナイトだ。ショシャを守らなきゃ。どうすれば。クライブ。なんだ貴様は。火の召喚獣だと。なぜフェニックスの他に。誰だ？お前は誰だ？
やめろやめろ、それは弟なんだ、やめてくれ。兄さん。ジョシュア、やめろ、やめてくれ。俺はあいつを守らなくちゃいけないんだ。頼む、お願いだ、やめてくれ。殺してやる、絶対に殺してやる。誰か助けて。こいつはひどいありさまだ。フェニックスは死んじまうし、まったく困ったもんだぜ。それでどうされます、アナベラ様。どうするですって。ジョシュアを失った今、道などない。新興芸家のお作りになる新たな世界に全てを託すだけです。そうですか。アナベラ様、こちらに。瓦礫の下で火から逃れたようです。連れて行きますか。必要ありません。殺しなさい。いえ、それはフェニックスの祝福を受けている。雑卒にはなるでしょう。芸家の追払いくらいには役立つかもしれません。任せましたよ。連れて行け。おい、起きろ。これからこぎ使ってやる。ジョシュア。気がついたか。すまない。どうなってる。さあな、タイタンとシバのせいでこの辺りはめちゃくちゃになっちまった。
それで予想通り鉄王国が引き始めた。出発するぞ。まだ続ける気か。召喚獣芝のドミナントを撃たずに戻ればどうせ俺たちは殺される。ならこのまま奴らの引き際を狙う方にかけるのが筋だろう。死にたいなら別だが。こんなところで俺は死ねない。決まりだな。それじゃさっさと行こうぜ。長いは無用だ。